はい、大津谷公園キャンプ場です。ここは1回だけ最初の頃、2回目かぐらいの時に来たきりですね。春以来ですけど、すごい多いですね。無料の炊事場付きのトイレもあるキャンプ場です。はい、テントの設営も終わりました。やっぱちょっとここもね、地面が硬くて、前教えていただいたソリッドステークというペグを1本持ってきて、それで下穴を開けつつ打ち込みましたが、いまいち不完全なんですよね、打ち込みが今日はこんな感じで一晩過ごしたいと思います。人もやっぱ増えて暑い。昼飯作ります。今日は鉄板焼きうどん焦がし醤油味。麺おにゅう。焦がし醤油やから醤油っぽい色なんだね。落ちた。できました。できました。いただきます。そしてビールも飲みます。うまい、ビールうまい。そして焦がし醤油焼きうどん。意外と麺が柔らかくなっててボソボソになるかと思ったら意外とそうでもなく柔らかくなってますね。うまい。わーわー言うておりますの62回その1その2を、約2時間聞きながらぼーっとしたいと思います。まったりですね。周りはやっぱりグループの人がいたりしてすごく賑やかです。あっち側はもうテントがずらっと並んでますね。そして向こうも奥にもいっぱいです。だいぶね日が傾いてきて、日差しは暑かったんですけど今すごく涼しくなってきてますね。そして見えますかね、空の上にですね、これなんて言うんでしたっけ、あれ映らないかな、あれほらこれはなんだ、あれパラグライダーっていうのかな。何これ、人じゃないよなこれ。人だよね多分。寝っ転がってんのかなこれ。なんかカヌーみたいのに乗ってんのかな、よくわかんないけど。
ここの山、今この僕がいるキャンプ場のこの山のもうちょっと北側の、もうちょい南かなの頂上にですね、パラグライダーをやる、なんちゅうのね、やるというか、そこから出発するところがあるんですね。はい。なので、ここら辺、天気のいい日はですね、ああいうパラシュートのものがたくさん浮いてますね。中にすごいいっぱいいる。ほら。これぶつかったら怖いだろうな。ね。まあちょっと早いですけど、ご飯の前の一杯。よいしょ。いただきます。まあ今日はですね、そんなにめちゃめちゃ食材も買ってないし、酒もあとビールが1本とここのウイスキー、ウイスキーあるから酔っ払いますけど、そんなめちゃ飲みはしないように気をつけたいと思います。あと焚き火を今日久しぶりにやる予定してます。はい。ベルガウェルスと香る大人の粗挽きバジル。落ちた。セーフ。さあ飯の始まりです。よく焼きますけど、餃子、また餃子とビールで食いたいと思います。わお、こんな感じです。ちょっと真ん中らへん焦げたかな。まあでもうまそう。乾杯。ビールうまい。ちょっと焦げたけど大丈夫です。うまっ。じゃじゃーん。いい感じで鍋ができました。白菜に隠れてますけど、なんだろう、寄せ鍋的な感じのものですね。ゲソ水ポンでいただきます。量でそうでもないですよね。魚1切れ2切れずつぐらいなんで、キャンプで初鍋いただきます。いきなり米、これはさ、
もっと寒くなったら鍋あったまるね。美味しい。鍋だいたい食い終わりました。んですけど、ここにこのエキスが出た鍋にちょっとだけ水入れて、ちょっと味を変えようと、キムチ鍋の鍋キューブキムチ1つドーン、よいしょ、はい。鍋の締めにはサリ麺、一応味を変えてキムチ味にしたんで、まあサリ麺突っ込めや、まあなんかそんならしい味になるんじゃないかなと思って、サリ麺突っ込みたいと思います。入らない、入りません。入らないときはもう割るしかないという、割るしかないという。よっしゃ、はい、こんな感じでジャイン、ジャインとかですね。これは多分もういい感じだぞ。具はなし。卵を入れようと思ったけど、やめたっていうか卵はない。この味を吸った汁にキムチ、うまいな。美味しい。これサリ麺ってうまいよね。でもね、鍋には絶対サリ麺だよ。これを見つけてから鍋の締めはうどんだとかねあったっすけど、このサリ麺は最高ですよ。サリ麺最高。焚き火をねボーボーに燃やします。いいですね。久しぶりですね、なんか焚き火するのも。お腹もいっぱいになりましたし、あと寝るだけですよ。本当に寝るだけです。でもまだ8時20分ぐらいなんで、ぼちぼちと夜は過ごしたいと思います。はい、おはようございます。今は8時14分ですね。さっき起きてちょっと夜更かしやね、寝坊しちゃいました。いきなり曇り空ですね。で、多少ちょっと風が昨日よりはありますね。台風の影響でしょうね。朝ごはんを簡単に食べて、今日はとっとと撤収したいと思います。ちょっと今落ちてしまった。どうですかね。こんな感じでしょう。手抜きの鶏そぼろバジルですね。これをかけます。これですね。
ただきます。まあ間違いなくうまい味ですね。今日のキャンプも無事終わりましたね。もう台風が接近してきてるんで、とっとと。まだいいかな、まだいいけど、まあ早めに撤収したいと思います。すごいね、やっぱりね、人が多いんで、騒がしいですね、朝は。犬もワンワン、犬もワンワン吠えてるし、ちょっとやっぱり、ここはまだ騒がしいですね。じゃあ今日も終わります。ご視聴ありがとうございました。ではまた。